車の実験と11月15日朝8時頃の、温度と湿度です。中に入ると暖かいです。この温度で冬目覚められれば幸せですね。今の実験棟の温度は約23度、湿度も35、6% です。床下エアコンは24時間ずっとつけっぱなしにしています。設定温度24度です。これが家一軒丸ごと温めている、エアコンです。床下の温度は24.8 度です。窓の隣の壁の温度は 21.9 度です。窓の温度は22.8 度です。1階の床の温度22.6 度です。お風呂場の床の温度は22.3 度です。トイレの壁の温度20.6 度です。2階の温度を測ります。体感温度は1階と変わらないです。1階の寝室の温度と湿度、22度湿度 50% です。寝室の床の温度 20.3 度。子供部屋の床の温度20.3 度です。2階の天井の温度は21.5 度です。天気のいい日は南面のカーテンを開けて太陽の力を借りて温めるとランニングコストが安く済みます。この実験棟に実際に泊まっていただくことが可能です。ぜひ体感してみてください。